います。またね、すごい機材がいつの間にか登場しておりました。ポリーエフェクツというブランドの Bevo という機材です。現状海外からしか買えないんですけど、一言で言うとできないことのない最強のデバイスだと。マルチエフェクターとシンセサイザーが合体したようなモジュラー式の機材ですね。仮想のモジュールをつなぎ合わせて自由な音作りができます。このチャンネルを見ている人だと、それってエンプレスのゾイヤじゃねと思うかもしれませんが、まさにその通りで、ゾイヤがタッチパネルになって操作性とか視認性の不満点を解消したような機材と言ってもいいと思います。私ゾイヤを発売当時からずっと愛用してますので、その辺比べながら見ていこうと思います。まず Bevo は無数のモジュールをつなぎ合わせることで、本当に自由度の高い音作りができます。こういうね、面白い音を作ったりできるわけですけど、パッと見てね、ちょっと難しそうだなと感じると思います。なので、一旦シンプルな歪みエフェクトを作って、この Bevo を紐解いていきましょう。まずこれが Bevo の空のパッチを新しく立ち上げた状態です。このままだと何も音が出ません。インとアウトを線でつなぐことで初めてギターの音が通るようになります。ここにモジュールをバンバン足していくわけですけど、まずはサチュレーターというモジュールを立ち上げてみましょう。追加しただけだと何も起きないので、接続してあげる必要があります。さっきつないだ線を一旦外して、サチュレーターを間につなぎ直します。これで歪んだ音が出るようになりました。モジュールを触るとパラメータが出てくるので、ここでは原因を変えることができます。なかなかいい音ですね。パラメータにプリゲインとポストゲインしかなくて、トーンとかキャラはどう変えるんじゃというと、前後に EQ なんかを立ち上げてつないでもいいですし、そもそもキャラの違う歪みモジュールが何個か用意されてます。それぞれマーシャル風、フェンダー風といった感じですかね。こうして歪みエフェクターのパッチが出来上がりと。もちろん歪みの前にコーラスなんかを立ち上げると歪んだコーラスが出来上がります。歪みやコーラス以外にも、ディレイとかリバーブといった基本的なエフェクトはモジュールとして用意されています。同じディレイであってもテープっぽいディレイとか、はたまたグラニュラーディレイなんていうね、面白いやつもあります。Bevo は考え方がシンセサイザーに寄ってるので、パラメーターとか見慣れないものが多くて、ギタリスト的にはね混乱するかと思いますが、うまく使いこなせれば可能性は無限大だといったわけですね。
もう一つ Vivo というかモジュラーの大事な考え方としてコントロール信号というものがあります。例えばフットスイッチというモジュールを立ち上げてディレイタイムに接続するとスイッチがタップテンポの機能を果たすようになります。こんな風に音に直接関係はないけどつないだ先のパラメータに影響を与えたりする、そんなモジュールがいっぱいあります。これをうまいことやるとちょっとしたミキサーとかスイッチャーの機能を持たせたりとか、もっと言うとギターをトリガーにしてシンセサイザーを鳴らしたりだとか、そういった圧倒的自由度の高さがモジュラー式の売りだというわけですね。こんな風にディレイを16個つなげるとかいうわけのわからんこともできます。ちなみにここでは軽くしか触れないんですけど、シンセサイザーとしての機能もかなり強いです。オシレーターのパラメータを見るとわかるんですけど、ウェーブテーブルとかグラニュラーとかあるんで、シーケンサーと合わせるとほんまもんのモジュラーシンセバレに使えると思います。モジュラーシンセに明るい人はもちろん、興味はあるけどもっていう人にとっても、いいね、きっかけになるかもしれません。ではここからは似たコンセプトを持つゾイヤと比較してどうなのといったところを見ていきましょう。まず何よりも大きい点として、ゾイヤはこのさくらんぼ持ちボタンで操作するのに対して、ビーボーはタッチスクリーンですからね。もう視認性と操作性が雲泥の差です。単純にタッチの方が操作しやすいっていうのももちろんなんですけど、パッと見てね、今どこがどう接続されているのか分かりやすいっていうのが大事ですね。あとは例えば私がよくやるスタッター。このシーケンサーがグラフィカルというか非常に分かりやすい。同じことゾイヤでやろうとすると、もう今どうなってんですかと。もう一個一個触らないとステップの値が分からないっていうのも結構辛いです。他にもマニュアル見なくてもモジュールの説明が書いてあるとか、プリセットやモジュールをお気に入りしてフィルターできたりとか、ステレオケーブルがいるけど4イン4アウトなのもゾイヤの倍なので良いですね。あと細かいですけどインとアウトが左右に整理されて並んでるのもいいですね。ゾイヤでゼロから作ろうとするとインとアウトもね、自分で立ち上げるところから始まるので、これが非常にめんどくさいと。こういうとこってゾイヤを愛用してる人はみんな一度は不満に思うとこだと思うんですけど、その辺ビーボーはうまくクリアしてきたなと。そんな感じでタッチスクリーンは偉大ですね。では逆にビーボのっていうところはどこかというと、そもそもまず海外からしか今買えない。もちろん日本語マニュアルもないですし、あとユーザーも少ないのでね、これどうやったらいいんだろうと思ってなんか調べても全然わからないと。その辺ゾイヤはフォーラムとか、日本語マニュアルもね充実してるので、こういう情報面はちょっとビーボのきついところだと思います。あと考え方がシンセサイザーに寄ってるっていうのもギタリスト的には悩ましくて、例えばパラメーター名がギターではあんまり使われない言葉だったりとか、あとディレイといえばギター的にはアナログデジタルテープと思い浮かべるわけですけど、ビーボにはアナログディレイモジュールがないです。あとファズもないんですよね。ゾイヤも特別ギタリストに親切っていうわけではないんですけど、少なくともアナログディレイやファズはあるのでね、アップデートで追加してほしいですね。ちなみにビーボとゾイヤで音はどう違うのかというと、パラメータもね全然違うので、比較っていう比較もできませんが、
例として立ち上げたまんまのプレートリバーブデジタルディレイを聞いてみましょう。キャラクターが違うのは置いといて、クオリティという点では大差ないかなと思います。ただ全体的にゾイヤはちょっとハイファイっぽくて、ビーボは誤解を恐れずに言うと太めの音っていう傾向は感じてます。ちなみにビーボのリバーブはなんと IR です。おかげで馴染み深いレキシコンのプレートリバーブとか選べちゃうわけですね。そんな感じで、個人的にはゾイヤへの慣れと愛があるので、今すぐ完全移行とはならないんですけど、ただもしゼロからどっちかを使い始めるとなったら、正直ビーボの方がいいかなと思います。というわけでこのビーボ、海外からしか買えないとか日本語対応してないというハードルが気にならなければかなりいい機材だと思います。モジュラーという正直とっつきづらい部類の機材ですけど、タッチスクリーンのおかげで基本的な操作はちょっと触ればマニュアルなしでもいけました。これはゾイヤにも言えるんですけど、モジュールを全部完璧に使いこなそうとすると相当なモジュラーシンセの知識が必要なので、割り切って使える分だけ使うのがいいです。そんな感じのビーボ気になった方はぜひチェックしてみてください。では今回も終わりたいと思います。ありがとうございました。